あの出生届出したくて。なあ、もう考えてないっしょ。ごめん。確かじゃ。お前はいいな、好き勝手生きれて。いいけど、マギちゃんの父親にはおめえ以外でもなれらんだよ。しげなねえけど、琴音と凪の力になりたい。じゃあ払える？養育費とか慰謝料とか。東京ねえもういっぺんあんだろう。帰ってきてみただけなんだべ。許してくれるかもって。おめえの親父さんがどういう思いであの面一つ一つ掘ったか知らねえのか。俺が父親だよ。大丈夫なの？